マイナス10キロ、綺麗に痩せる、佐藤澄香です。ダイエット効果の高いきなこ、あなたは普段どのように召し上がっていらっしゃいますか？そこで今回の動画では、ダイエット効果の高いきなこを使った簡単な方法がわかるんです。もしあなたが一日でも早く健康的で綺麗に痩せたいなとお考えでしたら、ぜひ最後までご覧くださいね。今回のテーマはこちらです。材料3つだけ痩せるきなこのダイエットレシピをお伝えしていきます。もうとっても美味しいデザートレシピです。ぜひ最後までご覧ください。話の流れはこちらです。1つ目、なぜこのきなこのレシピで痩せることができるんでしょうか、その理由と、2つ目、材料3つだけ痩せるきなこのダイエットレシピ、美味しいスイーツお伝えしていきますね。では1つ目の項目です。なぜこのきなこのダイエットレシピで痩せることができるんでしょうか、その痩せるポイント3つあります。まず1つ目は、あなたの腸内環境が整うからなんですね。この整えるための材料がもう全部ね入ってます、3つの中にね。そこがポイントになります。でなぜそもそもダイエットには腸内環境が大事なのかっていう、その理由があるんですよね。それは根本的な痩せ体質へと生まれ変わることができるからなんですよ。で逆に言うと、もしあなたの腸内環境が整っていない方、お悪い方っていうのは、どんなにね食事制限を頑張ったとしても、そして頑張ってね運動をしたとしても、その時は痩せてるかもしれませんが、その先に待ってるのはやっぱりねリバウンドなんですよ。もうそれすごくねもったいないって思いませんか。なので決してねもうこれ以上遠回りをする必要はないということです。じゃあどうすればよいかっていうと、あなたの腸内に住み着いている腸内細菌たちのまず種類を増やしてあげること、そのバランスも良くしてあげること、そしていつまでもあなたの腸内でね、まあ、ここ気持ちいいなってね暮らしてもらうこと、もうこれがすごく大事なんですね。ですから太ってしまった方っていうのはこの逆です。悪玉菌って呼ばれるデブ菌がいっぱい暮らしてて、しかも種類がめちゃくちゃ多くって、その腸のねお部屋を汚しまくっているという、でもいつまでもねその離れてくれないっていうね、本当は大掃除したいのにっていう感じですよ。ですからこのきなこのダイエットレシピを使うことで、その痩せ菌と呼ばれる善玉菌たちを増やすことができるんです。では2つ目のポイントはこちらです。タンパク質なんですね。もう絶対に痩せるためにはタンパク質が必ず必要なんです。とってもね大事な栄養素なんですよ。ですから例えば痩せようと思って頑張って野菜ばっかり、サラダばっかりとかね、そんな方は逆に太ります。なぜかというと、お野菜ではタンパク質が十分取れないからなんですよね。ですから痩せるためには必ずタンパク質をしっかり食べましょう。例えばお肉、お魚、大豆製品、卵とかね、そういったものをしっかりと取っていくことが大事になってきます。ですからこのきなこダイエットはまさにこのタンパク質がしっかり取れますのでね、楽しみにしていてくださいね。それではここから最後3つ目のポイントは、女性ホルモンです。いかがですか。私もそうです。年々ね年を重ねると、最初はたくさん出ていたね女性ホルモン、どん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 ね減っているという悲しい現実なんですが、諦めないようにしたいですよね。じゃあどうすればよいかっていうと、この女性ホルモン、主にエストロゲンに似た働きをするものを取ってあげればいいわけです。でそれが何かというと、有名なイソフラボンですよね。でそれはやはりきな粉にいっぱい入ってる。ですから今回はそういった 1,2,3 このポイント3つがちゃんとね効果の高いきな粉ですので、それを使った美味しいねデザートのレシピを次の項目でお伝えしていきますね。ではここから2つ目の項目です。材料3つだけ簡単にできるきな粉のダイエットレシピ、デザートお伝えしていきます。まず材料3つが持つそれぞれのダイエット効果についてお話ししてからの、材料と作り方と注意点、最後聞きくださいね。では1つ目です。今回ねお豆腐使います、でこれはね木綿でも絹でもどっちでも OK です。で必ずですね、やっぱりできれば国産大豆からできたお豆腐選んでください。
やっぱり大豆製品というのはですね、あなたの腸内環境を整ってイソフラボン、食物繊維、タンパク質でオリゴ糖といって腸内環境を、ね、整えてくれるオリゴ糖も入ってるんですよね。でしかも嬉しいのがここコレステロール値を下げてくれる効果もあるんです。でそんな、まあ、大豆製品、お豆腐もそうですが、その中でもこのきな粉がすごいのはね、大豆製品の中で最も食物繊維が多いんですよ。ということは食物繊維が取れてしまうということはですね、イコール腸内環境が整う、お腹の大掃除、デトックスができますよということです。しかも食物繊維をしっかり取ってあげるとですね、血糖値の急上昇、太る元ですよね、脂肪がこうどんどん溜まっていくのをこうグッと抑えてくれる効果もありますし、あなたの暴走する食欲もね、食物繊維を取ってあげるとふーっとね抑えることもできるんですね。そして高タンパク質ですね、大さじたったの2杯でなんとタンパク質 10g も取れちゃいます。とっても優れものの、こんなきな粉の大豆製品のダイエット効果を今回使っていくレシピになります。はい、そして最後の3つ目の材料は蜂蜜を使います。ここで間違ってもね、白砂糖なんて使ってはいけませんよ。白砂糖は腸を冷やしてしまいますし、もう本当に太るもと栄養もないっていうね、良くない、まあ、残念ながらですね、調味料になります。ですからその代わりに使うのは、私は天然の無添加の蜂蜜をご準備してます。蜂蜜ってね、もちろん摂りすぎてはカロリーオーバーなのでいけないんですけども、適量でしたらこんなにもダイエット効果がある、あの甘味料なんですよね。例えば脂肪を燃やしてくれたり、腸内環境を整えるオリゴ糖も入っていますし、何よりも白砂糖と比べても栄養価が高い、まあ、これすごく大事ですよね。栄養不足のままだと痩せることができません。なぜかというと、痩せるために必要な痩せホルモンの材料がないからです。ですからしっかりとね、栄養バランスって大事っていうのはそこにあるわけですね。ではここから材料と作り方ポイントをお伝えします。こちらです。腸活きなこプリンになります。めちゃくちゃ美味しいです。お楽しみに。材料2人分です。まずお豆腐です。国産大豆のできれば有機栽培のものを選ぶともう一番いいと思います。でまたね、お好みで絹でも木綿でもどちらでも OK です。こちらが 200g 準備してください。で次にきなこ大さじ1、蜂蜜大さじ1、たったこれだけでできちゃいます。でこのね、きな粉も蜂蜜もやっぱり無添加のもの、きな粉に関してもやっぱり国産大豆のものがベストだと思いますよ。そして以上の材料が準備できましたら作っていきましょう。こちらです。1つ目、お豆腐を軽く水切りしてボウルに入れておきます。そして2つ目、そのボウルにね入った豆腐の中にきな粉と蜂蜜を加えて、あとミキサーに入れてかけるだけ。器によそったら完成です。でトッピングとしましては、ちょっとまた上にねパラパラっときな粉を振りかけると見た目も可愛くなっていいと思いますよ。もうたったこれだけであっという間にきな粉のプリン出来上がりということになりますから、ぜひね試してみてください。でおすすめはちょっとお豆腐もね、冷蔵庫から出してしばらくちょっと常温に戻るようなぐらいのキンキンに冷えたっていうよりも、ちょっとね常温ぐらいのやはり温度で召し上がっていただくとベストです。あまりね冷たいものばっかり食べてしまうと腸が冷えてしまって逆効果です。代謝が落ちてしまいますから、食べる注意点としては食べ過ぎ注意ですね。1日1人分ぐらいまでです。そしてできれば常温ぐらいに戻したキンキン冷えていないものを上手にですね作ってみてくださいね。さあ、いかがだったでしょうか。今回の動画まとめポイントは、きなこダイエットということで、ダイエット効果の高いきな粉を使った美味しいデザートのレシピをお伝えしました。とっても簡単できますからね、ぜひきな粉のダイエット効果を使って美味しく食べながら健康的で綺麗にダイエット成功させてくださいね。この動画のお話以上になります。役に立ったなと思っていただけましたら、いいねボタンやチャンネル登録いただけますともとっても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。